はい。はい。では、ですね。ちょっとそろそろ始めていきたいと思いますので、で、これから説明してる、していく、途中にですね、チャットとか、皆さんに書いていただくところがあるので、チャット参加してください。で、なんか体調の悪いところとか、なんかどういうふうになりたいかみたいなところとかを、書いていただくので、ぜひ積極的に書いて、参加していただければと思います。はい。では始めていきたいと思います。あ、皆さんいっぱい参加いただいてありがとうございます。初めて参加、なんか初めて私のこと会う人とかっています？初めての人。あ、ジェニファーさんとか初めて見る感じですけど。はい。あ、私、1回、2回、料理教室受けあ、たこ本当とであすりまか？す。髪型がなんかあれかな？なんかちょっと初めて見る感いや、じに。昔からこれです。本当ですか？ はい、よろしくお願いしまお願いいたしす。ます。はい。で、どんどんちょっと後から参加される方とかもいらっしゃいますので、人数ちょっと増えるかもしれないですけど、皆さん、チャット活かしていただければと思います。松ジュース、皆様、飲まれてる方、いらっしゃいますか？松ジュース飲んでる方。まだ、さすが、アスカさん。今日山岡飛鳥さん参加してくれてて、強力なメンバーなんですけど、飛鳥さんは、今回、松ザップで、お送りする、松を出荷してくれる人です。はい、で、鳥取にお母さんが住んでて、鳥取の三朝温泉高原から、松を出荷してくれるっていうので、今、京都にね、住まれてるんですけども、はい。で、徳島で阿波番茶、一緒にね、オーナーさんでやった時に、ちょっとね、鳥取に来てよって話があって、で、松をお母さんが出荷してるっていうところの話から、黒松だったんですけど、それは。で、赤松出荷していただけるっていうので、7月に私も、お盆の時ですね、なんか2泊して、一緒に山行って、で、YouTube にその、山レポートっていうんですかね、松レポートも載ってるので、よかったら皆さん、見てください。はい。では、そろそろ始めていきたいと思います。で、1時間くらいで、終えようと思っております。はい。ではですね、松のウェルネスプログラムですね。はい。で、10月開講って書いてあるんですけど、10月って1日からっていうより、なんか、コーチング絡めたりとかしてるので、それぞれのセッションが始まるのが10月感じですね。で、合宿だったりとか、振り返りのミーティングとか、コミュニティっぽいようなことは、皆さんの都合を合わせる日時とかで、参加人数が多いところとかで、企画して、ズームとかでやっていったりとかしようかなと思っております。はい。で、ですね、松と発酵で体質改善にコミットするっていう、ライズアップ的な感じの、はい、プログラムを、やっていこうと思います。はい。で、私の説明なんですけども、旅する発酵クラブ主催で、7月29日に株式会社旅する発酵クラブの法人化いたしました。はい。で、旅と発酵をテーマに、日本と世界を回って伝統文化、食文化を残す活動をしております。で、もともと洋服のデザインの仕事、デザイナーをやってたんですけども、ですね、フランス留学して帰ってきてからずっとアパレル業界、あと着物業界で、京都に住んでた時とかも、あったんですけども、2017年の年末まで洋服のデザイナーをやっておりました。で、その時から、足掛け5年ぐらいですかね、古民家再生だったりとか、農家さんとつながったり、地方をテーマにして、料理家の仲間と3ヶ月に一度30人ぐらい集める企画を3年ぐらい、の、なんか食のイベントをやったりとか、
しておりました。で、その頃から発酵のこととかも、もっとちょっと深掘りするような感じになって、千葉県の神崎の寺田本家さんというところと、知り合ったのをきっかけに、私の本籍も、千葉県神崎の椿ハウスっていうところが今、本籍において、はい、箱の里神崎っていうんですけども、田んぼがあったりとか、古民家で、そこ Airbnb で貸し出してるんですけども、一般社団法人で里山協会っていうのを作って、その理事も一応やっております。はい。で、ですね、松と出会ったのが、今年の4月ですね。で、料理会で、知り合った箱クラブの方のお家でみんなで集まって、大豆、豆乳搾り会かな、なんかやってた時に、松の話になってですね、で、そこからちょっといろいろ調べたりすると、松の、本を、松葉健康法の本とか、松葉ジュースの本を復刻版で出されてる著者を、紹介していただいて、そこからいろいろ一緒にコラボイベントだとか、あと、まあ、自分自身でも松と発酵をうまく合わせたっていうので、効能がすごいので、発酵だけじゃ体良くなりきれない人が、いるなっていうのはあったので、松もやっぱり取り入れたら、皆さん健康になるんではないかということと、あと、まあ、自分も、年を重ねるにつれて、その健康でいないとちょっと旅もできないし、皆さんにお伝えしていくっていうこともできないので、自分自身もね、健康でいるためにっていうので、松の方もね、取り入れるっていうのが、もうポテンシャルが上がって、いろいろ、情報も得たり、あとつながりがすごいなんか勢いで広がっております。はい、で、今年の夏に、三朝温泉高原の方から、松を取り寄せるっていうことになって、おかげさまで、月一一応出荷なんですけど、もう急ぎで欲しいっていう人が結構いて、で、随時ね、最近は出荷するような感じで、動いております。はい。で、松に関わり始めて、まあ、日本各地に結構呼ばれるような感じになってですね、食の、まあ、農家さんとつながるっていうのは今までつながったんですけど、蔵とか、なんか生産物とか、なんか松の山とか、松絡みで、なんか最近はなんかつながるようなっていう、軸がまたできたなっていう感じです。はい。で、皆さんの体の悩みなど、今、体調に気になるとか、まあ、そうですね。この前の1回目の時は、更年期障害の話とかが結構ね、書かれた方とかいたんですけども、チャットの方にちょっと皆さん書いてもらっていいですか？悩み、体調の悩み、あと、まあ、改善したいこととかあれば、書いてもらっていいですか？なんか白髪を、黒くしたいよっていう人とか、あと、そうですね。こちらの方にちょっとチャット書いてくださいね。私の方も、こちらに。はい。はい。で、体調不良の人、なんか、貧血だったりとか、なんか自分自身が今持ってる悩みとか、なんか、ダイエットをしたいけどなかなかできないとかあると思うんですけど、皆さんちょっとね、改善したいこととかを、積極的にちょっと書いてもらっていいですか？はい。どんな悩みがありますか？まあ、体調のこととか、あと、そうですね、家族の、体調のこととか、なんかそういうことでも大丈夫ですけど、皆さん改善したいこと、ありますか？あ、ですね、
中澤さんが、はい、白髪と抜け毛ですね。はい、林田京子さんが、アレルギー体質、そろそろ更年期改善したい、花粉症と白髪。皆さんね、髪の悩みありますね。はい、あと、疲れやすい更年期でもありますし、髪の毛も抜けやすいで、そうですね、ホルモンの関係で結構、髪、抜け毛とか、薄毛になったり、髪細くなったりとかね、ありますよね。はい。で、ジェニファーさんが、親父化して体が肥大化してきます。外食が多いのが悩み。なるほど。体がちょっと、太ってくるとか、そういうことですかね。まあ、ホルモン、変わってくると、だんだん、体調、管理っていうのが難しくなるなっていうのをね、特に胴体あたりっていうんですかね、メタボっぽいっていうのかな。なんか私も健康診断の時にウエスト周りちょっとやばいなと思って、そう、松ジュース最近いっぱい飲んでますけど、はい、外食が多いのが悩み。あと他の方いらっしゃいますか？はい。佳代子さんが白髪。下肢静脈、なんか浮き出るやつですかね。右足血管が浮いてきてます。なるほど。はい。アスカさんが来るかもしれない更年期に備えたい。そうですね。なんかやっぱり更年期障害って、ある人とない人と結構ね、ある。人によってね、差があるんですけど、あれ、エストロゲンが多いところが減るとか、その、なんかこう、差で、体が追いつかなくて、いろいろ変化がね、出てくるんですけども、そこら辺と、あと血流の流れとか、血管の、しなやかさが保たれるかどうかみたいなのとかって、かなり大きいですよね。はい。で、皆さんのこのね、悩みなんですけども、ちょっとね、次いきますね。それぞれ皆様悩みあると思うんですけども、まあ、便秘だとか、はい、アレルギーの方もいらっしゃいますね、花粉症。はい。あと、アトピー、皮膚炎で悩まれてる方。はい。あと、蕁麻疹が出やすいっていう方も、この前いて、常になんか蕁麻疹がすごい出るっていうのが、松ジュース飲んでから出なくなったっていう、ちょっとね、情報を聞いたりもしております。あと、冷え性とか低体温症。はい、更年期障害で、苦しんでる。なんかこう、原因がわからないホットフラッシュとか、急になんか気分が落ちるとか、体調がなぜか優れないとか、めまいとか、なんかいろいろありますよね。頭痛とかね。はい、あと、疲れが取れない。夏が終わったのに、暑いのが少し涼んできたのに、まだ疲れが取れない。はい。あと、高血圧、低血圧。はい。あと、薄毛、白髪、先ほどね、皆さんもありましたね。はい。あと、歯槽膿漏とか、歯茎の腫れ、口内炎、口の中の悩みも、ありますね。はい。あと、ダイエットしたいのが、なかなか、こうね、できないとか。はい。あと、不眠症、眠りが浅いとか、途中で目覚めてしまうとか、寝起きが、悪いとか。寝つきが悪いとかね、なんかそういうものもあると思うんですけども、はい、なんかここら辺の悩みはもう、待つでかなり解決しますね。あと、便秘に、待つを1週間かな、飲むと、待つジュース飲むと、かなり便秘改善するっていう話、すんごい効くんですよね。で、もう長年生きてきて、50何年間便秘でしたみたいな。が松ジュース、松の、まあ、なんかお茶とか飲むことで、相当なんかもう毎日出るようになって、すごい調子いいっていう話もすごい最近聞くので、すごいなと思うんですけど、実際、便秘だと何が悪いのかっていうと、これらですね、大腸がん、特に女性が、一番ですね、大腸がん、がんの中で一番女性がね、悩みとして、挙げられるがんの一つ、はい。あと、自律神経の乱れとか、自律神経失調症ですね。はい、あと、過敏性大腸炎。はい、これ、結構精神的なものもね、関わってくるので、
腸活とかもね、影響すると思います。はい、あと、更年期障害、ホルモンの影響も、便秘でかなりね、影響を受けます。はい、あと、動脈硬化や心筋梗塞、血流の流れがよくなくなるっていうところで、はい、影響しますね。あと、脳梗塞、はい、これも同じく血流の詰まりからね、起きますね。はい、あと、7番目が肩こり、頭痛、めまいなんですね。便秘だと様々なちょっと影響があって、体の不調を引き出すことがすごい多いと言われています。はい、また、便秘薬だったりとか、そうですね、サプリメントとかで体の不調を良くしようっていう人とかね、結構いるんですけど、サプリメントってやっぱり補助食品でしかないので、そもそもの、工場で作られてるっていうので、エネルギー値がやっぱりちょっと弱いんですよね。で、加工品っていうのもあるし、副作用があったりとか、あとこの前、世の中を騒がせた紅麹とかも、あれ、作る過程で、カビが混入するっていうことで、そのカビの影響で、なんか死者が出たりとか、菌が、紅麹が悪いわけじゃなくて、やっぱり過程で、そういうカビ菌が入ったりとか、そういうものがね、あるので、結構ね、サプリメントを、使ってる方とかは、まあ、月額平均で、まあ、2000円ぐらいとかね、使われてる方とかもいらっしゃるんですけど、ちょっと天然添加の松だと、これら、例えばサプリメントでこれっていう風なものをね、飲むよりも全体的にかなりね、役立つし、ついでで健康になるみたいなところもあるので、もうぜひね、薬や、補助食品に頼らず、松をね、摂取してもらえたらと思います。また、定年後の医療費のことなんですけども、これ、老人になってかかる医療費っていうのが、65以上かな、が、約6割が定年後に、はい、医療費かかってくるっていうふうに言います。で、その医療費が、まあ、人生の中でも、かなりかかるっていうので、その定年後の医療費自体がもう1600万ぐらいかかるっていうふうに言われるんですよね。平均寿命に対して、80前半、80中盤ぐらいかな、女性は。で、健康保険に加入している場合は、まあ、この自己負担率は1600万の最大3割っていうふうに言われてるんですけど、やっぱりね、医療費が日本の中でもかなりね、税金の中で持ってかれるっていうのも、ね、ありますし、やっぱり健康で、過ごすっていうことが、自分のためであり、世の中のためでもある、家族のためでもあるっていうのもね、考えていただきたく、やっぱり今のうちから、病気にならない体、認知症にならない体、健康な体で、はい、いるっていうのが大切ですね。はい、そうならないためには何をするっていうので、それは、松と発酵っていうことで、なんか私が結構行き着いたところで最近結構推してるんですけども、で、特に体だけじゃなくて、マイン自体もすごい健やかに、整えてくれるっていうのが、特になんか松ですね。で、松葉健康法の本と、あと松葉ジュースを、復刻版の本で書かれた、後藤さんと、鈴木さんと著者本のね、お話し会とかやるときによく話すのが、本当に松に絡んでる人とか、松のなんかビジネスっていうんですかね、してる人に本当に、で、それで集まる人とか、本当に悪い人いないみたいなことをめちゃくちゃ言うんですよね。で、なんだろうな、逆にビジネスで松で一役買ってやろうみたいな、なんかそういう人ってもう消えていくみたいなことを本当にこう何年間か見てて思うんですってこと言って、純粋に松で皆さん健康にしたいとか、自分が健康になりたい、家族も健康になりたいとか、そういう純粋な思いみたいな人はやっぱり届くっていうか、なんか広がるなと思いますね。はい。で、
若いうちからこの未病予防っていうのがね、大切になってきます。はい、で、自分自身メンテナンス、あと抗酸化ですね、することを意識するっていうのがすごい大切で、で、これが松葉とか、松葉健康法とか言われるんですけども、発酵を取り入れたライフスタイルで、心身健康に、なっていくっていうのを目指すところですね。はい。で、まあ、不老長寿の、なんか、薬とか、なんかこう、神の宿る木とか、松って言われるんですけども、死ぬまでね、健康でいるために、この松っていうのは、いろいろ効能があってですね、特に松の葉っぱには良質のタンパク質が多数含まれていて、体の中で必要な必須アミノ酸ってね、あるんですけど、9種類。で、それが体では生成されなくて、外からしか、取れないんですね。で、それが全部松葉には入ってるっていう、なんか素晴らしいですね。あと、アミノ酸も24種類かな、含まれてるっていうので、はい、なんかここも、ぜひね、松葉をね、ジュースにすることで、こう、得るものが、体もね、すごい健康になるし、あと、先ほど悩みで多かった白髪とか、まあ、薄毛とか、なんか羊毛ですね。っていうのも、一役買うっていう感じですね。で、あと、松葉で若返り、あと、精力増強っていうことで、疲れにくい体だったりとか、まあ、精神的な、なんか張りっていうんですかね。で、何かをしたいとか、何かをしようっていう、そういう気力みたいなものとかも、やっぱりね、松ってね、あるので、なんかやっぱり元気でいること、気を、やっぱり、強く持つとか、そういうのにもね、一役買ってくれるなとね、つくづく思います。はい。で、あと、松の健康とともに、考えたいのが、この効能ですね。で、松葉、特に松葉、葉っぱの方の三大効能と言われるのが3つあります。はい、心臓強化と、あと、高血圧の効果、はい、と、狭窄矯正ですね。はい、で、松には優れた薬効を持っていて、漢方薬について書かれた古代中国の本には、松は常薬とされています。常薬、中薬、下薬っていうふうにあるんですけども、この常薬は生命を養う薬で、無毒で長期服用が可能です。はい、なので、毎日取ったりとか、取りすぎて体に良くないとか、そういうことはないですね。あと、身を軽くして気力を増す不老長寿の薬とも言われてます。で、松の葉っぱだけじゃなくて、この写真のような松の、花粉とか、あと、松のこの葉っぱを抜いた茎とか、そういうものも実際に松ヤニだったりも栄養ありますし、松の、松茸とかもそうですね。なんかね、これ松に関わるものって、結構どれもこれもかなり、いい効能がそのままね、享受できますので、捨てるところがないと言われてます。はい。あと、血管を強くし、血をきれいにしてくれます。健康の人は、より健康に、病気の方は中庸に保つっていうんですかね、健康になる。で、老化は血管から始まります。また、血管の老化っていうのは、血液から始まります。で、まずは人体にとって最も大切な血液をきれいにしてくれて、血管を強く柔軟にしなやかにしてくれて、また肌のこの表面とかまでね、あるね、毛細血管の流れまで良くするので、髪の特に頭皮とか、気になる方とかはね、頭皮の、部分に、毛細血管流れてるんですけども、髪の、毛根ですね、どこにも、血流が、ちゃんと滞りなくいくようになるし、血管自体も、ね、しなやかになるので、髪が薄い人が太くなってきたとか、だからあと
私なんですけど、4月から松ジュース結構飲んだり、松のイベントやったり、松の摂取量がすごい多いんですけど、髪を前ちょっと染めてたんですけども、髪を染めに行ったら、前2ヶ月に1回行ってるんですけども、なんか黒くなってきてるねっていうのをね、最近言われてきててですね、そうなんですよね。なんかね、今年50歳なんですけども、染めなくてもいい髪にね、またなんか戻りそうな勢いがします。はい。で、あと、白血球も増やす作用があるので、貧血、酸素が体を、巡り、疲れやすくなるなど効果があります。貧血の、鉄分もね、松にね、含まれてますし、白血球が多くなると、酸素自体もね、運んでくれるので、体自体のね、巡りもね、良くなるんですよね。それに伴って、脳の方にも血が行きますので、痴呆とかアルツハイマー、ボケなど、改善されると言われています。はい。6ヶ月後のあなたはどうなってたいですかということで、先ほど、皆さん悩みを、ね、書かれたと思うんですけども、2025年の3月ですね、6ヶ月後。はい、で、さらにその1年後、体調の不安がなかったら何をしたいですかっていうことをちょっとまず書いてもらいたいんですけど、2025年の3月、6ヶ月後、ちょっと臨場感湧くと思うんですけど、6ヶ月後は、例えば松を摂取してすべて体調、先ほどのね、不安とかがなくなるとしたら、あなたはどうなっていたいですか？なんか3月。ちょっとね、チャット欄に書いてもらっていいですか？で、これを過去形でちょっとね、こう書いてもらいたいんですね。どうなっています？います。まあ、現在進行形か。どうなっています？自分自身が、こういうのがなくなって、こういうふうになって、もう髪染めることがなくなりました。みたいなとかでもいいですし、不安のなんかそういうものを抱えている人は、それが体調良くなって、こうなりましたとか、過去形もしくは現在形みたいな感じで、チャット欄にちょっとね、書いてもらっていいですか？どういうふうになったら皆さん、いいかなと思うかを書いてみてください。はい。で、チャット欄うまくね、使ってくださいね。で、更年期障害をね、抱えてる方とかもいると思うんですけども、あと不安がね、もうなくなるかなと思います。で、ちなみに私、更年期障害ないんですよね。なんか不安が今ないっていうか、そう。で、なんかやっぱ発酵食もあるんですけど、松もかなりね、一役買ってるかなとは思うんですけど、はい、皆さん、6ヶ月後、どうなっていたいですか？はい、ちょっとね、書いてもらっていいですか？チャットのところに。お、すごいですね。はい。白髪が目立たなくなってきた。いいですね。滝沢さん。白髪が目立たなくなったら、もう染めなくても良いみたいなね、感じですかね。なんか黒髪が入ってくるといいですよね。はい。あと他の方、いかがでしょうか。はい。京子さん。あ、そう、ジェニファーさん、女性化したい、もっと元気。ああ、いいですね。なんか、ホルモンの調整もしてくれるので、女性化、なんかね、女性らしくいる、ね、しなやかにみたいな感じにもね、なると思います。はい、京子さんが、春には、美容院ではカットのみのスタイリング。ああ、もう染めなくていいということですね。スギ花粉の時期に薬とマスクを手放す。あ、これね、本当にね、手放せると思います。私、実際に、2018年ぐらいまで、花粉症すごいんですよ。で、花粉症のための薬を飲んで、ちょっとぼーっとするし、目がものすごいシワシワしちゃって、マスクが手放せないみたいな感じだったんですけど、もう今、
あれですよ、花粉症の薬すらもう飲んでないし、ちょっとくしゃみ出るぐらいの感じまで治りましたね。そう、まあ、発酵のものも結構大きいんですけど、あと松の台所っていうところに行った時に、結構ね、松摂取してる人が花粉症すっごいみんな治ったっていうふうに、ね、口を揃えて言ってましたね。あとアトピーとか、はい、あと、3月は、繁忙期なのでいつも疲れ切ってしまっているのと、花粉症が重なっています。少しでもマシになりたいです。おお、そうですね。3月ね。結構かぶりますよね。年度末とね。でもそれがね、かなり相当今からやれば、半年後には体かなり改善してると思いますね。そう。だって1週間で便秘改善するぐらいのね、効能あるので、すごいと思います。即効性が相当、まあ、言っちゃなんですけど、発酵より即効性がすごいなと、最近私めちゃめちゃ思います。はい。かよこさんが、毎月の白髪ぼかしの感覚を長くしたい。まさえさんのように疲れ知らずのように体がない。そうなんですよね。これ、私疲れないんですよ。疲れたっていうことを言うことがないってみんなになんか言われるんですけど、そうなんですよね。なんか、やっぱね、体作りすごい大切ですよね。で、私、自分の仕事がこういう仕事をしてるので、説得力なきゃいけないと思って、すごいメンテナンスしてるんですよね。で、やっぱりサプリメントとかも全然飲まないし、食べ物だけでもね、摂取するようにしてるんですけども、なんか便秘も、前は1日に1回だったんですけど、今ね、まず飲み始めて、1日3回ぐらい、なんかスムーズにいくような感じになって、すごい便秘もいいですね。はい。アスカさんが、更年期障害って何だろうな気に留めることがなくなった。そうなんですよね。更年期障害。ね、私もどういうのが更年期障害の症状なんだろうって思う感じで、まあ、ちょっと老眼がみたいなぐらいなんですけど、でも松の、ですね、その復刻版書かれた著者の鈴木さんと後藤さんなんですけど、鈴木さんの男性の方がもう20年、21年かな、松生活してるんですけども、老眼ないんですよ。あと髪の毛もふさふさで、男性なんですけど、なんかこう天使の輪みたいな、もう染めてないです感じで、すごいなと思って、もう老化止まってるみたいな感じで、56歳って言ったかな。すごくて、まあ、私、このままでもうなんか70歳になりたいな、本気で最近 思いますけど、はい。まあ、そのね、不安ないって状態ね、皆さんしたいですよね。はい。で、その、未来の自分になるためには、はい、どうしたらいいかっていうことで、まあ、これね、松のことをね、勉強して学んで、まあ、体感ですね、自分でやっぱり体感することで、人にね、伝えたくなっちゃうんですよね。で、人にね、松を教える人になったり、自分のサービスで何かこう、健康のこととか、食のこととか、マッサージやられてる方とかは、松の、なんかジュースを取り入れたり、松をなんかこう、食事に加えたりとかして、薬膳のこととかね、先生とか教えてる方とかも、もうぜひね、気に入っていただきたいなと思います。はい。また、あと、ダイエット目的っていうのも、体を、正常に戻すっていうところで、食べ過ぎとか、そうですね、偏りっていうのがね、なくなるので、体自体が正常値とかにね、戻ってくるんですよね。なので、ダイエット目的でも OK です。また、あと、自分だけじゃなくて、家族、周りの健康のために、始めても OK ですね。はい。で、そのためには、まあ、選択と集中っていうのがポイントになります。まあ、松を毎日ジュースで飲み続けるとかは、これも最低でもね、半年間ちょっと続けてもらうためにもサポートします。はい。あと、達成したいゴールを決めましょう。で、捨てるもの、変えるべきものは、未来の自分、なりたい自分っていうのを、やっぱり決める。どういうふうになりたいっていうのを臨場感を持って、想像することで、そういう自分になるためには、今の自分との差が
あるんですよね。で、今の自分だと結局その未来に行った時その未来にはなれないので、そうなるためには今の自分は何を変えないといけないのかっていうところとか、そうならないために今から何をしたらいいのかっていうところを、意識するっていうことにやっぱり選択と集中して、短期間半年でもね集中するっていうことをね、やっていくのが大切です。はい。で、6ヶ月、マツザップのプログラムがね、あるんですけども、これは、マツを中心に、まあ、発酵も取り入れて、一生健康の体になることに特化する。なので、更年期障害とか、そういうもので悩んでる方とかもね、やっぱり、一瞬だと思いきや、結構何年かだらだら続いたりとかもするんですけど、そういうのに悩まなかったりとか、するような体作り。はい。で、それによって自分の行動を決めて、あと自分の悩みや、健康の、診断、健康診断とかね、病院とかで、がん検診があると思うんですけども、数値とか、なんかそういうの出てくると思うんですけども、そういうものをね、改善するとか、血液とかで、数値化してくるものを、その変化をね、知るとか。で、なんだっけ、献血とかがもしできる方は、献血して、で、その時に必ず、数値が出てくるので、それと、また、3ヶ月後、6ヶ月後っていうので、比べてみると、数値が絶対に良くなってるっていうのが、ね、わかると思うので、やっぱり数値で、可視化することを、ちょっとやってみるといいかなと思います。はい。また、自分の悩みや解決したいこと、まあ、方法っていうのを、自分一人でやるだけじゃなくて、このマツザップの仲間がいますので、仲間とシェアし合ったりすることで、自分が、こうなりたいっていうののポテンシャルをね、キープすることがね、できます。あと、語ることですね。未来の自分を語ることで、こうなりたいんだっていうことを語れば語るほど自分の脳に刷り込まれますので、ポテンシャルをキープするために脳が何をしなきゃいけないかっていうのが行動にね、現れてきます。そう。なんか、それがね、結構コーチングマインドなんですけども、はい。あと、初回の、個別コーチングのセッションで自分のゴールを決めていきます。はい。これはマンツーマンでね、一応プライベートな話もあると思うので、ゴールをね、ちょっと決めていきましょう。これが10月から、個々に、予約を入れてもらって、決めていきます。で、達成するためのモチベーションというのが人それぞれ違うので、個別で、まあ、コーチングをさらにちょっとね、お話ししたいですとか、モチベーションちょっと下がってる。そういう場合は、翌月でもいいですし、随時にね、連絡いただいて、ズームで話したりとか、まあ、そういうサポートもいたします。はい。実際何やるかっていうところがですね、まあ、マツジュース、枝茶や松葉のお茶とか、この飲み物系ですね。っていうのを、必ずね、飲んでいただくようにします。で、これはね、続けやすいからですね、なんか料理とかに使うと、するときとしなかったりとかがあるんですけど、松ジュースとか松茶、枝茶とかは、お茶として飲むっていうね、ことなので、結構持ち歩きやすかったりとか、松の葉っぱを切って、ペットボトルに入れて、で、その抽出液を飲まれる、ね、そういう方もね、結構いらっしゃいます。で、鳥取の三朝温泉高原より、今日参加していただいてる、飛鳥さんね、が送ってくれます。はい、松が届きます。で、毎月1キロですね。で、基本が赤松で枝付きとなりますが、黒松、赤松セットを、希望される方は、まあ、そちら、味比べでお送りすることもできます。はい。で、冬のですね、もう、12月から3月とか2月ぐらいが、まあ、ちょっと雪深くて、まず収穫できないっていう風になる時が、暖冬だったら大丈夫なんですけども、まずが収穫できないっていう時は、京都の和束町とかの方で、お茶のね、農家さん
があるところなんですけども、そちらの方でも赤松の山とかがあるらしくて、出荷していただいたりとか、まあ、あと徳島の、上勝町って言って、阿波番茶私作りに行ってるんですけど、そちらの方とかでも、赤松が、天然で、ね、植えてあって、それを、ね、収穫して送ってもらうということもできますので、はい。まあ、月1、皆さんね、出荷はできると思います。で、これ実際に、松ジュース飲んだ方の声なんですけども、1週間ずっとね、ずっと咳が止まらない方が、松ジュース飲み始めたら、1週間でピタッと咳が止まったっていうのを他人から指摘されて、自分でも気づいたっていう人もいますね。あと、便秘が改善するっていうのは、これは本当にね、改善も、私もそうなんですけど、他の方が一番にこれね、話聞くっていうことですね。で、また、高血圧が、この飲んだ直後にものすごい下がるっていうのを聞いたことあります。で、180だったのが、飲んだ後に120まで下がった。あと、低血圧の方が逆に、正常値に戻って朝起きやすくなったとか、そういうことも聞きます。で、あと、レッスンの、後とかに、これ毎回皆さんそうなんですけど、血流が良くなって暑い、体温が上がるみたいな感じで、レッスン終わるんですよね。松のジュースを、ね、提供するので。なので、血流本当に良くなるなっていうのはね、思います。はい。あと、ぐっすり眠れるとか、目覚めが良くなった。はい。寝つきが良くなった。とかね、途中にトイレで、何言う、あ、夜、立たなくなるとか、なんかそういうこともね、皆さんね、言われますね。はい。あと、松シャンプー、松のクリーム、化粧水を自分で作るっていうことを、皆さんにしていただきます。で、これは、材料なんですけども、どこのね、材料で、まあ、蒸留水だったり、まあ、精油だったり、松の、炭のパウダーなどを、手配すればいいのみたいなことがあるんですけども、これが松の精油、松の蒸留水、赤松パウダーなど、つなぐ里山さんっていう、長野の伊那の方にあるんですけども、こちらで割引が、可能になりますので、こちらご紹介することを可能です。はい。で、体の外からメンテナンスをしていただいて、で、中側だけじゃなくて、外からのアプローチもしていきます。はい。また、肌、髪の状態をベストな状態に導くことですね。はい。で、作り方、松シャンプー、松のクリーム、化粧水。レッスンでもこれやってるんですけども、ですね、YouTube の方でもね、動画撮って、松クリームと松化粧水はね、明日公開しますので、古民家で、ね、撮影したんですけど、でも意外に結構、実際に、動画じゃなくて、自分で一緒に作りたいですっていうので、材料揃えるの大変。っていうので、結構皆さんね、来られる方とか多いんですけど、はい。で、オンラインのレッスンも、そうね、明日締め切りかな？で、オンラインレッスンで PTEX でも、立ち上げてますので、まあ、興味ある方はね、オンラインレッスン参加してください。はい。なんかそういうので、作り方公開してますので、自分で、シャンプー、松のクリーム、化粧水を作っていただく。で、松のクリームがね、結構すごくて、で、本当ね、虫刺されが効いたとか、この前、連絡受けたのが、むくみ、右足だけ塗った方だけが、むくみ取れましたとか、あと虫刺されが、本当に引くの早いです。で、私も今日も古民家で撮影だったんですけど、10箇所、8箇所ぐらい刺されて、もうなんかもうかゆかったんですけども、やっぱもう直後に松クリーム塗って、そしたら1時間ぐらいで結構ね、引いてきて、もうあともう何もないんですけども、刺された直後めっちゃかゆいんですけど、もう引くの早いですね。で、やっぱ血流が良くなるっていうのもすごいね、あるのかなと思います。はい。あと、松の食のすすめですね。これは、
まずのレッスンはもうずっとやっていくので、月1は、オンライン、リアル、はい、まあ、参加無料になったり、なります。で、参加できない方は、オンラインのアーカイブとテキストを、お渡しするという感じですね。はい。で、動画もついております。で、マツを使った活用レッスンなんですけども、こちらの方を皆さんね、飲むお茶と飲むジュースだけじゃなくても活用していただきたいなと思っております。で、ご飯を炊くときに松ジュースで、炊いたりとか、あと松を何本か入れて、炊いたり、あと松葉を使って納豆を作ったり、ヨーグルトを、発酵させて作ったりとか、あと松をだしに使って、味噌汁を作ったりとか、松のかす、松ジュースのかすを使って、ふりかけ作ったりとか、なんかそういうさまざまなね、レッスン。また11月、10月末、11月で、松の、松御膳第2弾ですね、松の菌商売のふりかけとか作っていきます。まあ、ご飯に、ね、合わせた和風の、メニューを考えます。はい。で、松を集中して取り組むことでどうなるのかということで、習慣化していきます。で、3週間続くと人間は結構習慣化するんですけども、なんか特に松ジュースとかってすごい飲みやすいんですよね。なんか酸味もそこまでないし、苦味もない、渋みもそこまで、濃く作らなければ飲みやすいので、こうね、今と知り合いでがんの方が、いるんですけども、まあ、過酷な方で。でお水を飲むと甘く感じる、なんか気持ち悪くて飲めない。でも、松ジュースは命の水みたいな感じで、松ジュースはね、本当飲めちゃうっていう方がいらっしゃってて、で、やっぱそういう話を聞くとすごいなと思うんですけど、はい。で、ちなみにその方は、ひしおと松だけで、松ジュースだけで最近生きてるみたいなことをね、言ってましたけど、本当ね、他のものが食べられなくて、なんか、ひしおに漬けた鶏肉かなと、あと、松だけで、なんかね、生きてる感じなんて言ってましたけど。はい。で、一人でこれね、続けると、ちょっとなかなかこう、へこたれるので、仲間が、いると続けられるし、モチベーション上がりますっていうことで、続けられる環境に身を置くっていうのがね、結構のポイントで、私もね、サポートしますし、継続するっていうのがね、どこに、身を置くかっていうので、結構ね、影響を人ってされますので、平均値が上がるんですよね。やっぱり、目にしたり、見聞きすることが、それがスタンダードになるので、人は、脳の仕組みで人は変わりたくないっていうホメオスタシスっていうのがね、働いてるんですけども、やっぱり、それが周りが、そのような環境だと、変わらない環境だと、これでいいのかなって、変わりたいっていう思いとは裏腹に、変わらない動きがしないんですけど、環境を変えたり、周りがやっぱり、実際に動いてる人とか、チャレンジしてる人が多いと、チャレンジしない自分がおかしい感じになるんですね。なので、やっぱり続けられる環境とか、そういうのに身を置くっていうので、コミュニティの力をね、使っていきます。はい。そのためには月2回報告シェア会だったりとか、あと、グループでちょっとお話ししてもらったりとか、投稿をするっていうので、どういうふうに使ってるとか、体調の変化とか、そういうのを報告をできるところを、そういう場所で、ね、作っていきます。まあ、月2回の報告会でモチベーションの維持だったり、3ヶ月ごとに、目標の見直しで、まあ、これ、セッションしたりとかして、個別でどうですかって、ね、お伺いしていくんですけども、はい、また新たな松の活用の仕方とか、効果や、変化っていうのを、シェア、し合います。また体調の変化などエビデンスを集めるっていうことで、松を周りの、家族や、友人、にも広げたくなると思います。自分が変わると人って変化にしか興味がないので、はい、あとなんかこれがこうなったっていうことにすごい興味あるんですよね。
なので、まずの、先ほどから皆さん話聞いてて、髪の毛が、染めなくて良くなったとか、薄い毛が太くなったとか、更年期障害が、改善したとか、なんかそういう、ね、変化にすごい興味あるんですよね。なので、自分が変わったら人にも勧めたくなっちゃうんですよね。はい。で、それがね、人っていうもので、はい。で、一生続く、心身健康な人が増える。で、自分も家族も健康になるっていうことで、ゆくゆくは、まあ、介護だったりとかの、ものが負担が減ったりとか、周りが、幸せに、暮らせる状況を自分で今から作り出すっていうのがね、結構ね、大切になります。はい。あと、マツリトリート、ファスティングの合宿も開催を予定しております。で、これ集中的にマツと発酵で体調を整える合宿を開催します。まあ、日帰りで、やったりとか、まあ、あと、泊まりとかも、企画しております。はい。で、温泉、酵素浴などある場所で開催予定します。で、マツアップのメンバーは、実質、実費、で、宿泊費、食事、交通費などの、料金で参加可能で、で、これ一般の方にも募集かけますので、一般の方は、別途参加費っていうのがかかるんですけど、マツザップのメンバーは、まあ、かかった費用実費のみで、参加いただけます。はい。で、参加できない場合は、まあ、マツジュースを作ったものを、冷蔵便かな？で、送ったり、あと、鶴巻温泉の源泉っていうのが、ありましてですね。私、ちょっと汲んできて、ペットボトルで送ってあげれるんですけども、これ世界有数のカルシウム含有量って言われてて、はい。カルシウムってすごい体温めるんですよね。で、鶴巻温泉ね、牛乳よりカルシウム含有量が多いと言われていて、ちょっとしょっぱい塩水なんですけども、これ私、家のお風呂入らないで、毎日ね、温泉行ってて、今日もね、行ってきたんですけども、はい。やっぱね、健康、まあ、血流を良くするっていうのとか、あと、怪我とか傷を治すっていうね、効能が結構強いので、マツジュースでより健康になる、血流を良くするっていうのをしていただけると思います。で、大体、500ミリリットルのペットボトル1本の、源泉を家のお風呂に入れるだけで汗が結構止まらなくなるっていうので、生徒さんが結構ペットボトルを持ってきて、汲んで帰る方とかすごい多いですね。はい。皆さんにね、ぜひ健康になってもらいたいなと思います。はい。で、あと、松の関連メーカーへ視察とか、レポートシェアや割引価格で提供します。で、もう実際決まったんですけど、これ、11月18日の午後に、長野の伊那にあるつなぐ里山さん、に行って、松の蒸留施設と松の炭を作る窯ですね、見学。あと、松の森をなんか買ったらしいんですよ、つなぐ里山さんが。そこの案内を、していただけるってことになりました。で、ここが林業をやっていて、この端材を使って、松の精油とか、松の、炭パウダーとかもね、作られております。はい。あと、京都の和束のところで、松葉のお茶の、お茶農家さんがもう、やらなくなった機械を使って、松のお茶の製品化の、プロジェクトっていうのを今お願いしていて、で、サンプルの作成とか視察っていうのを、していきます。で、今月27にも、この和束私行くんですけども、その時にも、実際ね、いろいろ関連施設だったりとか、松葉の加工のお茶農家さんとかにもね、合わせていただくことになっております。で、閑歳期の、そうだ、番茶が10月ぐらいにあるらしくて、11月から2月ぐらいまでが閑歳期にお茶農家さんならしいので、その間で、お茶の、松葉のお茶の、焙煎するっていうので、お茶の製品化、っていうサンプル作成もしようと思ってて、
で、このサンプルも出来上がったり、製品化したら、この松里の人たちに優先的に、ちょっと割安でお分けしたりとか、サンプル、使っていただいたりとかして、フォローしようと思っております。一般の方には、まあ、普通の、ね、値段で販売することになると思います。はい。で、あと、自らの体験、松の魅力を伝える人になってもらうということで、松の体感を自分の体を使ってすることで、周りが変化に気づいていきます。また、自分の経験、知識を話すことで、松のレッスンや、松の食を自分のサービスに入れることができます。はい。なんか、レッスンされてる方とか、マッサージされてる方とか、自分自身のね、なんかサービスにプラス、をしてください。まあ、あとカフェやられてる方。あと、マツザップのプログラムが終わった後も、マツの購入とか、マツの、商品の購入ですね。炭パウダーとか、ちなみに里山さんの商品とかも、引き続き、割安で、割引で、するっていうことで、ちょっと数まとめて、割引っていうのができるので、はい、なんかここら辺もね、フォローしていこうと思っております。はい。で、マツナップのスケジュール。はい。これ、初回が10月より、始まります。個別コーチングで、また1回目やった後に、まあ、随時、それぞれ、ご希望の方はしていくっていう感じになります。はい。あと、合宿が月1回、まあ、予定してるんですけども、皆さん、参加される方、されない方とかね、まあ、スケジュールあると思うので、日帰り、泊まりなど、はい、基本的に3ヶ月に1回は、まあ、参加していただければいいなと思います。はい、あと、ゴール設定、まあ、半年後、1年後、はい、で、それに向けて行動を決めていくということ。で、コーチングで自分一人だと動けない人を、まあ、背中を押していきます。はい。あと、月1、松が届きます。で、これはジュースにしたり、料理にしたり、お茶にしたりっていうので、使っていただきたいと思います。はい。で、基本は赤松なんですけども、黒松、赤松をミックスでも、対応できます。で、途中でコース変えることもできます。はい。で、ですね、あと、自分のやってきたことの、上で続けられる、習慣化するっていうことを、それぞれね、続けれるように、過去をね、ちょっと聞いたりとかして、続けれるライフスタイルみたいなのを、ポイントをね、お伝えしようと思っております。はい。で、マッチアップのプログラムなんですけども、参加費、はい。これは、1期生より、この値段にする予定で、月3万円税込みですね。で、6ヶ月だと18万になる感じかな。で、松の代金プラスレッスン1回、まあ、月1回レッスンで合宿やコーチングなど、加えると、28万円ぐらい、まあ、通常はします。で、実際コーチングをする、月1すると25万ぐらいかな、するんですけども、はい、それはね、ちょっと私お得に、しようと思ってて。で、これゼロ規制の方ですね、今、9月の27日金曜日までに申し込みの方限定で、ゼロ規制モニターとして、月、半額の1万5千円で、対応させていただいてます。で、6月だとこれ9万円になります。で、モニターはもう今回、いろいろ修正をしたりとか、まあ、どういうふうな感想があったり、体感がありましたみたいなのを、知りたいので、モニターアンケートっていうのを、随時ね、していきたいと思いますので、ご協力お願いします。はい。あと、お支払いなんですけども、これはストアーズ、キュービックで皆さん、この予約サイトを使ってもらってると思うんですけども、こちらで月謝制の設定で、カードで引き落としになります。で、うまく、カードで引き落とせないよっていう方は、まあ、振り込み1回もしくはペイパルなどでも、可能です。はい。まあ、あと、長寿の秘訣、抗酸化も強い松を味方にしていきましょう。まあ、日本人に最もゆかりの深い松、を中心、松の中に自然治癒力を、高める成分も入っています。6ヶ月間集中して体調メンテの、
協力やサポートをしていきたいと思ってます。より、マツファンにこの時が、人生変わる起点だという、半年にしていきたいと思いますので、皆さん、ご興味ある方はぜひ、1期生の前に、はい、ゼロ期生のうちにご参加いただけたらと思います。はい、ではまずのお申し込みはこちらのサイトよりお願いします。で、読み取ると Google の方に飛びますので、申し込みの方はこちらで、あとこの、説明会の後に、この動画をアーカイブにしたものを YouTube に上げた、繰り返し見れる動画と、あと今回の資料ですね、 PDF に、まとめたものを、皆さんに、お送りします。で、メールで、申し込み、キュービックの方から申し込みいただいた方には、この PDF のも一緒にお送りするんですけども、YouTube の方にも PDF の資料のサイトも、つけておきますので、概要欄の方をね、見ていただけるようになります。はい。で、質問等もしありましたら、今、チャットもしくは、質問でお受けしますが、何かある方いらっしゃいますか？はい。で、何もなければ、今回は終わりにしようと思いますが、大丈夫ですかね、チャットなりに、皆さん。はい。大丈夫ですかね。はい。では、今日はこちらの方で、終わりにしたいと思います。はい。では、今日はありがとうございました。1時間。はい。では、皆さん、松を、取り入れていきたいと思いますので、はい。で、体のね、メンテナンスをしていただけたらと思います。はい。では、最後まで皆様、ありがとうございました。体調不安などがね、なくなることを、私もサポートしていこうと思っております。それでは今日はありがとうございました。さよなら。おやすみなさい。失礼します。